こんにちは、制限チャンネルです。今回は、焚き火やってみたいと思います。で、今回焚き火やる目的なんですけども、前回ご紹介した、こちら、焚き火台、こちらを実際に使ってみたいと思います。で、焚き火台としては、ダイソーの、ステンレス蒸し器、こちらを焚き火台として使ってみたいと思います。で、前回ご紹介したこの焚き火、五徳なんですけども、足を最大の高さに流るように、これで15センチくらいだったはずなんですけど、こちらで、こういった形式で、ごとくとして使ってみて、試しに使ってみたいと思います。それでは、早速始めたいと思います。薪はあらかじめ、もうバトニングしておきました。なので、着火していきたいと思います。着火は、フェザーとかは使わないです。またこれ、着火剤で、やってみたいと思います。ちょっとずつ着火してきましたね。見えてますかね。いい感じに、火がついてきました。こんな感じで、ごとくとして使います。で、これいいところ、この横が、ちょっと風防になってるんで、横からの風でちょっとガードしてくれるっていうメリットがありますね。せっかくなんで、またこのごとくで、ちょっとしたものをやってみたいと思います。前回、この焚き火使った時、ごとくがなかったので、今回はごとくがあるこの重いフライパンもこんな感じで自由に置けます。はい、油を敷きました。ごとくとして完璧ですよね。かなりいい感じです。これで、ちなみに2300円でした。ここがやっぱり風防になってるというのもかなりミソですね。はい、薪を追加。こんな感じで、ダイソーのステンレス蒸し器も、焚き火台として全然機能してます。じゃあちょっと、フライパンで焼くための、食材何か仕入れてきて、多分自分のいつものあれですね、ウインナーですね、きっと一番手軽なんで。はい、ウインナー仕入れてきました。なので、また今回も、ウインナー焼いてみたいと思います。ただ、正直あまりお腹が空いてないんで、数本ぐらいにしたいなと思ってます。全然いいっすね、このステンレス。見えてますかね。大丈夫かな。試しに1本。まだ熱くなってるんです。いいっすね、やっぱり。ごとくとしてカットしっかりしてるし、高さもある程度稼げてるので、十分使えると思います。本当に。ごとく。非常に便利ですね。焚き火台だけだと、フライパン持ちながらになっちゃう。ごとくからでも全然快適です。
とキャンプ場でやりたいです。ただ、ここ、2日連続の休みはちょっと取れなくて、ちょっと遠出できない感じですね。いいんじゃないですかね。全然歪みもまだちょっとそんな火力が強い焚き火ではないんで歪むほどではないと思うんですけど、全然いいっす。どうですか、いい感じにみんな焼けてきましたね。最高ですね。ただ、ここは自宅の裏キャンプ場なんで、自分の目の前には、洗濯物が、干されています。ビューは最悪です。多分これが最初の焼いた1本だと思います。だいぶいい感じなので、とりあえず1本食べてみたいと思います。最高っす。正直安いウインナーなんですけど、べらぼうにうまいです。この油でこんがり焼いた、鉄鍋で焼いたウインナー最高っす。そうだ、プラスこいつタンブラーに、氷入れた飲み物を持ってきてます。ビールじゃないですよ、コーラです。うまい。ちなみに、今まで、まだ私の動画で、テントとか紹介してないんですけど、自分持ってるテントは2つあって、アメニティドームの M と、あとパンダテント、アースカラーを2つ持ってます。一応パンダテントはソロ用で、アメニティドーム、アメと M は、ソロ用じゃない、っていう感じですね。いつかそれも、ハッター、キャンプ行ってやってるやつも動画として撮れたらいいかなと思ってます。ちょっとなんか本来の目的忘れちゃいそうだったんですけど、今回の目的は、こちらです。この五徳、高さ調節できる五徳。これが今高さマックスの五徳なんですけども、プラス、このダイソーのステンレス蒸し器を焚き火台としたこのコンビネーション、最高です。完璧です。使えますね。ちょっとした焚き火には、いいと思います。本格的に焚き火やりたい時はもうちょっと本当にしっかりとした、キャンプメーカーから出てる焚き火台の方がいいとは思うんですけど、こんな感じに軽くやれるんでいいと思いますね。で、このお得風防付きかつステンレスで丈夫なので完璧だと思います。2300円です。よろしかったら、買ってみるといいかもしれないです。では、あまり長くなりそうなので、今回はこれぐらいにしたいと思います。自分はまだしばらく、焚き火と、ウインナーと、ちょっとまったり楽しみたいなと思います。それでは、清家チャンネルでした。ありがとうございました。また。